クラレットさん、僕たちどこへ向かっているんですか？あれ以来ずっと黙っててさ、そろそろ行き先だけでも教えてくれたっていいんじゃないかい？東。そりゃ今向かってる方角だろ。エリックのところ。エリック？私のフィアンセ、彼なら助けてくれるかもしれないから。あんたね、さっき領主が。ちょっと待て。待ってください。それを持っていかれては我々は生活できません。いい、うるさい。お前たちが税を払わないから我々が取り立てねばならんのだ。しかし本当に払えないのです。その食料は法で定められた非常用の蓄え。いつの法律の話をしている。現行法では税を払えぬ者は死罪だ。ですが、このままでは私たちは飢え死にしてしまいます。うるさいわ。ならば今ここで死ぬがよい。我々に逆らうとこうなるのだ。死にたくなければおとなしくしているわ。よし、積み荷を運び出せ。ひどすぎる。許せないわ。あんな奴らがこの帝国を支配しているなんて絶対に許せない。そうだな。どうせ俺たちは追われる身だ。あの荷を取り戻してやろう。北側の細い橋を通るか、町の中を通るか、よく考えてね。分かってるさ。その荷物を置いていきなさい。あなたたち、民を飢え死にさせたいの？我々の邪魔をするとは、貴様らも死にたいらしいね。ん？その顔は、もしや。皇帝殺害のお尋ね者だ。間違いない。え、もう私の番？戦いはまだ終わっていない。油断するな。そうだ。戦いはまだ終わっていない。油断するな。みんな、もっと頑張れ。俺に力を貸してくれ。早く。早く。はい。そうだ。何かお手伝いできることありますか？準備はできてるわ。どこに遊びに行く？はい。マナ全開。どこに遊びに行くの？
戦いはまだ終わっていない。油断するな。マナレベル良好、いつでも行けるわ。マナ全開。え、もう私の番？みんなの味。みんな、もっと頑張れ。言うだけ無駄だ。これを食らえ。そうだ。効いてきた。何かお手伝いできる？どこに遊びに行くの？指示をいただけますか？みんなの足手まといにはならないわ。ほら！何かお手伝いできることありますか？遊びに行くの？え、もう私の番？準備はできてるわ。みんな、もっと頑張れ。私の番？準備はできてるわ。ほら！え、もう私の番？何かお手伝いできることありますか？私が片付けましょう。私の番？はい。そうだ。マナレベル良好、いつでも行けるわ。そうだ。どこに遊びに行くの？準備はできてるわ。これで終わりだな。あなたたち大丈夫だった？あんたたち、なんてことをしてくれたんだ。帝国軍に攻撃を仕掛けるとは。ちょっと待ってよ。僕たちはあなたたちを助けるために。それが余計なことだと言っているのだ。この町の者は帝国に逆らったとして攻め込まれるだろう。そうならないためにも黙っている方が良かったんだ。なんだって？もうこの町には住めない。これもみんなあんたらのせいだ。変わってしまった。カルザスは変わってしまったわ。それにしても
助けた上に憎まれたんじゃやりきれないわね。ああ、そうだよ。僕たちが通りかからなかったらいずれは飢え死にしてたじゃないか。おまけに逃げるだけで何もしようとしないでさ。でもあなたが言えることじゃないでしょ。父親殺しの罪を着せられてその濡れ衣を晴らそうともしないでただ逃げてるだけのあなたが。それをあんたが言うかい。さっきサルラスの領主にも言われたろ。他力本願なのはあんたも一緒さ。逃げてるだけ。自分が皇帝殺しの犯人だということをみんなに黙っている俺も逃げているのかもしれない。せめてクラレットだけには話すべきなのか。そうだな、思い切って話した方がいいだろうな。どうしたんだい。いや、ただの独り言だ。待ってくれクラレット。何よ、どうせ私は逃げているだけの女よ。放っておいて。聞いてくれクラレット、俺も君に隠していたことがあるんだ。あなたが私に。君は前に皇帝殺しの犯人は俺じゃないって言ってくれた。だけど違うんだ。君がイエレスで刺した男っていうのはどうやら俺のことだったらしい。昔の俺の知り合いらしい男に教えられたんだ。だけど君が俺じゃないって言ってくれたからその言葉で安心していた。このまま黙っていればいいってね。やっぱり俺も逃げていたのかもしれない。そんな、それならどうして生きているの。あの時確かにあなたは死んだのよ。ギザロフという男が自分の研究のために俺を使ったんだ。そしてその実験で俺は蘇生した。だから俺は君の父を殺した犯人なんだ。どうする、もう一度俺を刺すかい。もういい。あなたは一度死んで罪を償ったのよ。二度も死ぬ必要はないわ。それに私、二度もあなたを殺したくないもの。クラレット、ありがとう。あなたが本当のことを話してくれたから私も勇気が湧いてきたわ。確かに今までは他人に頼ってばかりだった。だからこれからは自分で何とかしようと思う。そうだな、自分が何かをしようとしなければどんな些細なことだって成功はしないだろうな。そうよね。ねえ、ここで私が何を考えていたと思う？それは難しいな。イエレスからこのエルサリアに戻って私疑問に思ったの。どうしてカコンシスの町はあんなに活気に満ちていたのにこの大陸の町は活気がないのかって。それで答えは見つかったのかい？答えは簡単だった。民衆の心の問題だったのよ。もう死んでしまったらしいけどカコンシスの王様はえばっている割には小心者で何をするにも決断が遅かったらしいわ。おかげで民衆は王に甘えず自分たちが自立することを迫られた。結果として自分たちの問題は自分たちで解決できる技量が生まれた。上の者に見捨てられれば自立するしかないってことだな。私はこの大陸の民を自立させてみたい。
と言っても見捨てるわけじゃないわ。彼ら自身が政治に参加して国を良くしていけるのなら、自分たちの生活のためにもっと前向きに生きていけるんじゃないかしら。確かに貴族が決めた通りに生きるより素晴らしいだろうな。そうよ、貴族なんていらない。本当に大切なのは国民一人一人がより良い生活をすることだもの。民衆による民衆のための政治か、いいね。ただ貴族をないがしろにすることにならないか。それについても考えてあるわ。だからもう少し私に付き合ってくれる？ああ。ランフォード元帥閣下。どうしたのだエミリー。大変です。ロシュフォール地方領主レインフォルスらが周囲の領主と共に三国同盟を名乗り反乱を始めました。反乱だと？ギザロフの一件で混乱している隙を狙ったか。それでどこがレインフォルスに加担している？それがどうしたエミリー、はっきりと言ってくれ。レイノルズ地方領主アルビンスとサザーランド地方領主ランベルト。サザーランド、父上がか？私も耳を疑いました。しかしいくら父といえど連邦を混乱に陥れようとする者を放ってはおける。地球兵を召集してくれ。私が直接指揮を取る。しかしランフォード様、心配してくれるのはありがたいが、私は連邦軍の元帥なのだ。私の使命は連邦を脅かす存在を撃つこと。公私を混同している時ではない。わかりました。では早速兵を召集します。まさか父上が一体どうしてしまったというのだ。そうか、レインフォルスめ、とうとう行動を起こしたか。ご苦労、下がっていいぞ。はどうするんですかヴィラージュさん。姉御たちはこっちにはいませんぜ。うん、連邦軍だけでどこまで頑張ってくれるか。だけどギザロフとの戦いだってカクオシス軍が肩入れしたから勝てたようなもんでしょ。いくら指揮をするのがランフォード元帥でも連邦に期待するのは危険じゃないですか。その通りだな。いよいよの場合は我々が何とかするしかない。君たちに働いてもらうことになるかもしれないな。そんなこと承知の上ですよ。姉御にはヴィラージュさんに協力するように言われてるんだ。では作戦を練ろうか。というわけです。どうでしょうか。国民に政治をさせるとは思い切ったことを考えられましたな。しかし貴族は本当に不要なのでしょうか。いいえ、多くの貴族は教育を受けており、国民にない知識があります。国民の知識向上のために学校制度を行うつもりですが、効果が現れるまで時間がかかるでしょう。そこで政治の場を2つに分け、まず国民代表による下院で問題を提起し話し合い、必要なら新しい法を立案します。次に貴族からの議員による上院で下院の法を審議します。上下両院がその法の必要性を認めた場合にのみ新法が施行されます。なるほど、それは理にかなった考え方だ。当然議員は国民に選出させるのですな。はい、さらに議員には一定の任期を設け、同じメンバーの独占を防ぐつもりです。これで
より良い政治をする議員だけが次の議会のメンバーに選ばれるはずです。うむ。しかし私たちだけではこの思想を現実化することができません。そこであなたの力を貸していただきたいのです。あなたが国民のための国を作りたいことは分かりました。どうやら自分のために国を取り戻そうという権力者でも他力本願でもなさそうだ。何より具体的なビジョンを持っていらっしゃる。しかも自分の地位を捨ててまでの思想。分かりました。このレナード、あなた様のために微力ながらお力添えをいたしましょう。ありがとう、レナード卿。早速ですが、あなたの兵を使い圧政に苦しむ市民を救ってあげてください。武力には武力という発想も単純だとは思いますが、少しでも早く市民を助けてあげたいのです。承知しました。助け出した市民には私からクラレット様のお考えを伝えておきます。そういえば国民のためを思いギルモアに意見した者たちがガイアナ監獄に収容されているようです。わかりました。私たちがその者たちを助け出します。少数なので逆に発見されにくいでしょう。それといずれも下級貴族ではありますが、この考えに賛同してもらえそうな連中に心当たりがございます。その者たちにも協力を仰いでおきます。皇帝の地位はこの戦いを境に名前だけのものになるでしょう。しかし人々の新しい未来のためなら惜しくはありません。きっと父も分かってくれると思います。そうですな。クラレット様の成長を見ればきっとお喜びになることでしょう。押せ押せ。負けるな、押し返せ。戦線が維持できません。くっ、ここでいたずらに戦力を消費しても仕方がない。撤退だ。一度引いて体勢を立て直すぞ。はレナード様、敵が引いていきます。うむ、これでこの辺りの民は解放されたな。しかしこれで帝国と一戦交えるのは確実になってしまいましたね。それは覚悟の上だ。誰かがやらねばならぬことならクラレット様の掲げる理想にかけてみるのも悪くはあるまい。この国が生まれ変わるでしょうか。変わるはずだ。いや、変えていかねばならん。そのためにもこの辛い戦いを勝たねばならんのだ。諸君、頼んだぞ。おー